チュバチュバチュバー。これ何するタイトル。逆にこのタイトルはおかゆの方が合ってるような気もするけど、たまみよ。確かにたまみよ。どう考えても様子がおかしいので。確かに。いいね。おいおいおい。いいね。様子がおかしいと思ってんじゃねえか。じゃあたまみよザヒストリーにする。あ、じゃあフューチャリングを刺身って入れてください。大変なことなっとるやん。読まなくて、読まなくていいから、あのカッコでフューチャリングお刺身って入れてよ。誰かいるみたいじゃん。お刺身さんと歌ってるやん、それ完全に。お刺身さんっていうアーティストがおるやん。お刺身さんおるね、それね。入れたかったのね。たまみよ、たまみよ、たまさしはたまさし、たまさし。あ、いいじゃん、たまさしにするか。たまさし、たまにはお刺身もいいよね。いいやん、あ、いいやん、たまさし、たまさしいいやん。刺しはあれですか、やはりあのえ、アルファベット刺すと怖くない。あー、ローマ字でたま。どう、そこの刺しの部分はスバルちゃんがね決めていいよ、もちろん。でもなんかたま刺しだとちょっとなんかあのなんか誤解やだから、どうしようかな。たまにはお刺身もいいよねっていう長いタイトルにして、略してたま刺しにすれば。あ、いいねそれ。あ、なるほどね。じゃあ大丈夫かな、ちょっと95デシベルも今ねちょっと。ちょっとね、刺し玉にする。刺し玉、刺し玉いいじゃん。刺し玉。ちょっとこれ刺身よは刺身よ。あ、刺身よいいね。刺身よ。刺身よ。何よ、スバルちゃんがね不安がってる。お刺身よ。あ、お刺身よじゃいいじゃん。刺身よ、刺身よ、刺身よいいやん。刺身よ、刺身よ、フューチャリングおかゆ&スバルでいいかな。そうだね、そうなるよね。フューチャリングスパオか。そうだね。うん、最後にこのバーンってやったら見て、刺身よーって言って終わる。いいやん。フューチャリング。ちょっとフューチャリングのスペルが分かんないんだけど。なんだっけ。カタカナでよ、カタカナで。フューチャリング。全部ひらがな可愛いんじゃない。フューチャリング、オカスバ。うん、プリーズサブスクライブ。